流星というお手本が今みんなの目の前にいる。いつも厳しいこと言うように、ホストの一般的な定年退職は28歳、それを超えて売れるというのは限りなく確率が低い。でも本気でサービスを極めて、本気でホストを極めたら30代でも40代でも結果を出せることを僕は今実証しているの。何を伝えたいか、いつも言うパレートの法則、28の法則、10人いたら10人中の8人と同じ動きをしていたら勝てないよ。成功法則、行動の量、24時間しかないよね、行動の量を上げていくよ。基準は全体の2割に入る行動量だよ。次、行動の質を上げていくよ。24時間しかないの、あと何をしていくか、自分の行動の質を高めていくしかないの。じゃあ次、行動のタイミング、その瞬間、求められている瞬間にやらなければ何の言葉も意味をなさない。だからこそこの3つをやっていく中で、結局このちっちゃい中で戦っても所詮はどんぐりの背比べなんだよね。今我々のライバルというのは、確かにフリーという一お客様の面前だけで言えばこの中がライバルかもしれない。だけども実はここに来ているお客様というのは他のお店にも当然行ってるし行くし、もっと言うようにお客様が時間とお金を使うサービスは全てライバル、ディズニーランドさえもそう。だからこそ歌舞伎町という街はそんなに楽して実はお金を稼げるわけではないし、歌舞伎町というこのホスト業界はいつまでも稼げる業界ではないのが現実だけど、大丈夫、目の前にこういう人間がいて、僕は今現役でやってるわけよ。ことはまず目の前の流星よりも努力量がないと、行動の質を上げないと、次行動のタイミングを上げないと、それは歌舞伎町で生き残らないよね。でもこれ大丈夫だよ、普通のお店にはこんな46歳で売ってるプレイヤーいないから。ってことはみんな迷うの、どこまでやったらいいんだろう、どこまでやったら未来があるんだろう、どうしたらいいんだろうって迷うの。でも大丈夫、先頭立って俺が結果を出すから、まず目の前にいる僕を一日一日でいいから、何かでいいから僕を超えてほしい。何でもいい、みんなができること何でもいいよ、お酒を飲む量でも構わない。でもそこにはどうしても限界があるから、一つ一つを丁寧にやる、一つずつこれで開けていく、何でもいい。その意味を込めて僕は広告にもキャッチコピーとして流星を突き破れって書いてある。僕というお手本があるからこそここをまず乗り越える、ここを突き破る、そうすることによってパレートの法則の2割以上の行動が必ずできるから、新人が集まってここまでできるお店はまずありません。僕びっくりした、2月の1日というねプレーオープンの時、実はすげえ不安だったの、めちゃめちゃ不安だったの。本当にあの時の不安が今嘘のように自信に変わっています。こんだけ新規求人集まってくれた、そしてこんだけ新規集客、フリーの方が集まってくれた、こんな店ないから、だからこそ社長として誇りに思います。46歳ベテランホスト、それでも足りないところはたくさんある、それを僕も当然補う中でみんなの未来を導く社長として突っ走っていきたいと思います。改めてグランドオープンを迎えたこと誇りに思います。みんなありがとう、これからもよろしくお願いします。お願いします。ホスト業界最大のカリスマ、ヤオウ流星、シャンパンタワーの考案者にして漫画ヤオウのモデルともなった伝説のホスト、28歳で独立しフェイズグループを設立、一躍時代を制したヤオウ。しかし当時32歳、4000万円の脱税が発覚、それを境に流星の転落が始まる。その後新規事業も立て続けに不発となり、ヤオウは40歳にして現役ホストとして歌舞伎町に舞い戻る。43歳 iPhone X 年間売上ナンバーワンを獲得、45歳トップダンディアイオスにて月間売上1200万オーバーを記録、46歳トップダンディ5をオープン。しかしこの復活劇の裏にも多くの苦悩があった。ヤオウの真実に密着する。日本が少子化でコンビニエンスストアが24時間営業できなくなるぐらい、ホストクラブ業界も本当に求人に苦戦していて、どの店も大変なことをもう今僕自分が肌で分かっている中で、こうやってトップダンディ5に人が集まってくれていることにまず感謝ですし、次にホストクラブにおいて大事なのは新規求人の次は新規集客なんですね。そのフリーのお客様がどれくらいいらっしゃるかによって当然スタッフたちの未来も決まってくる中で、本当にこの日本で一番日本一のこのグループダンディにおいて
ベスト3に入る、こんな駒子でこんな進展にもかかわらずベスト3に入るフリーの数がある中で、そのフリーのお客様からも、いや龍星さんすごく楽しかった、え本当に、だってみんな新人の方たちだけど大丈夫だった、そうすると、その元々僕の指名の方だったら当然僕のカバーも入ってそういう話なんですけど、全く初めまして あのフリーの女性たちから、いやもうすごく楽しいからよかった、えもしかしてこのまま飲んじゃうなんて話をしたら、あじゃ あの飲み直ししたいですってことで、つい昨日なんかも僕が飲み直して指名をいただいて、本当に楽しく綺麗に飲んでいただきましたし、そういう飲み直しの方が多いのが本当にお店の力だと思うので、僕が一番びっくりしています。本番緊張するよね、レギュラーいっぱいあるよね、だけど大丈夫、大事なことは技術ではなくて一生懸命さだから、それが去ればいい、お客さんのオンリーとかなんとかっていうのはこっちが出ますから、そういう意味では途中で僕が抜けることもあるし動くこともあるけど もう目の前のこと一生懸命やってほしいし、今度シャンパンコールに参加してるみんなもそうなんだけども、まずは目の前のお客様に対して一生懸命やってほしい、でこれは後ろの人であればあるほどどこ見ていいか分からないかもしれない、でも実は後ろの人が一番周りから見えているから、先頭の人間が一番熱いのはそれは当然、でも後ろの人間まで一番できてる、これ最高にいいんですから、特に後ろの子気を抜かないで頑張ってほしいから、はい、今日精一杯盛り上げましょう、よろしくお願いします。よろしくお願いします。自分たちも今ミーティングまで入らせてもらって、そのグラウンドオープン前の結束力じゃないなというか、もうすでに熟練のなんかチーム感っていうなんか印象として感じたんですけど、ありがたいですよね。普段あの別にそんな体育会系のことは実はしてなくて、僕自体はもう昭和の人間ですし、もうバリバリ体育会系の世代で育ってきましたけども、でも今時は当然そんなのないじゃないですか。ですのでどっちかというとマイルドにマイルドにしてる普段がありながら、今日みんなが緊張感持ってて、そして実は今日だけじゃなくて昨日も一昨日も毎日みんな営業終了後残って練習してるのを見てるんで、まあ、僕がびっくりしてる。みんなで一緒に帰るよ。息子のほどの年齢の子たちで、ましてや僕の過去を当然知らない子たちで、それでこうやって伝わるっていうのは感謝しかないですね。彼ら あの吸収力がすごいんだと思います。イエローでイーちゃんイーちゃんイーちゃんこちらです。ゴーゴーさんはい、ありがとうございます。